お疲れ様です。お水をどうぞ。状況は？あら？この方は？残念だが、こいつはイザークの祖父には若すぎるな。だが、俺たちが探していた対象の一人だ。つまり、あの放棄されたマリン病の病院は、かつて教練員が神の缶詰知識抽出のために使っていた拠点だったということか。大体そういうことだな。この計画は、俺たちがアール村へ来る前にすでにあったものだろう。何せ、神の缶詰知識は最近初めて流行し始めたわけじゃない。それなのに、俺たちがアール村に近づいた途端、奴らはまるで俺たちの接近を知っていたかのように撤退した。なぜだ？確かに。なんでだろうな。こういう状況の時は、大体あれがいるものです。内通者。我々の中の誰かが相手と連絡を取っていた可能性があります。え？オイラたちの関係って、そんな上辺だけのものだったのかよ。どうやら、君たちはまだ問題に気づかないらしい。セノン、彼らが俺たちの行動を予測できたのは、君がいたからだ。おい、それってどういう意味だ？発言には気をつけろ。さもなければ、容赦しない。合理的な推測に過ぎない。俺にはその理由がある。つまり、セノさんが内通者であると。面白いですね。私はあなたが一番怪しいと思っていましたよ。何せいつも単独行動をされていましたから。その見方も一理あるが、さっき病院から戻る途中、あることを思い出したんだ。それは、セノが俺たちと違うという点だ。何が言いたいんだ？君は自分が何者か忘れたのか、大マハマトラ。君は教令院のマハマトラで、いつも多くの情報を握っていた。誰が何をしたか、どんな汚点があるのか、そういうことを知ってこそ、君は相手に手出しができた。言い換えれば、教令院はずっと君に特殊な情報ルートを提供していたんだろう。奴らのこれまでのやり方から見て、君を警戒しないとでも思うか。凶悪な狼を飼うときは、おのずと噛まれない方法も掌握するものだ。教練員は、俺の行動を監視していたのか？それほど簡単な話じゃない。教練員は、スメールのすべてを監視している。だが、とりわけ君に対しては、特殊な手段があるのだろう。一定の期間ごとに、人々は、ジュニアーナガルバの日を迎える。この日、教練員は缶詰知識を通して、アーカー社に情報を入力するんだ。ある時、俺は捜査隊で分厚いノートを見つけた。その内容は、大マハマトラセノの行動報告から、処刑の癖まで。他にも様々なことが記録されていた。つまり、教練員は、俺の情報をアーカー社に入れていたのか。だが、そんなことをして何の意味がある？俺の行動など、アーカー社に入れておくほど重要なものじゃないはずだ。アーカー社は演算ができる。アーカー社の演算能力をもってすれば、入力されたデータをもとに、君の行動を完全に予測できる。いつ出発し、どのルートでどこへ行くか、一目瞭然だろう。俺の行動が、予測されていた。教令員はとっくの昔から君を警戒していたんだよ。まあ、君が教令員を辞職したところを見ると、奴らの判断もあながち間違いではなかったと言える。そうだったのですね。まっすぐに規則を貫くセノさんは、
彼らにとってはかえって目の上のたんこぶだったということですか。彼らには強固な意志も忠実な信仰心も無用なのでしょう。臨機応変にただ利益を追い求める、これこそがあれら学者の本当の顔なのです。瀬野さん、あまりお気になさらず、これは逆にあなたが信頼に値する仲間であることの証明になりました。俺のせいで奴らは事前に撤退準備ができた。そんなに自分を責めるなよ。こんなことがわかる奴なんていないって。いや、わかった。こうなれば奴らの向かった場所にも想像がつく。お、立ち直りが早いじゃないか。安全地帯は常に危険と危険の間に隠されているものだ。そうか、オイラも分かったぞ。あいつらがセノを避けたいんなら一番安全な場所はだな。奴らからすれば俺の行動ルートとは逆の方向に逃げればいいだけだ。すぐに出よう。俺もまだ調査しなければならないことがある。みんな一緒に行こうぜ。あいつらを追うんだ。待って、俺も行く。イザーク、あなたも行くの？くれぐれも気をつけて。おじいちゃんを探し出すんだ。大丈夫、みんなに迷惑をかけないように頑張るから。皆さん、どうかイザークのことをよろしくお願いいたします。よし、じゃあ行こうぜ。もちろん食料も持っていくぞ。でもなんか一人足りないような。ん？ここで良い知らせを待っています。